またちっちゃい子に言われて、神々王子には負けないでくださいと覚悟しとけよこの野郎。今日は容赦なくバリ暴れる。皆さんこんにちは、こんばんはからのデオース。神々さんに神々王子だ。デュエモン達人デッドモンだよ。今日もデュエモン特訓中、今の予想です。今日もラーメンの特訓中、デュエマン団長大輝です。今日もデュエマの応援中、デュエマ応援団長ラーメン仙人だ。イエーイ。待て、多い情報が2人ずついたよ。情報が多いってことで、ね、今週からいよいよ始まりますよ。デュエ大将軍をかけた大トーナメントがね、大始まります。始まりますね。始まります始まりますよ。ということで、まあ、前回大輝はね、敗者復活戦からこう来て、あのブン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 ことバイク戦に、ね、ブンブン強かった。いやブンブンの話があったね。重みがあったね。もう生きた数、でもね、バッチの数で負けた数がね、バッチを応援していきましょう。はい、応援しましょう。ということで、1回戦目はこの2人、ラーメン仙人対神々王子。いやー、緊張だけどね、もう頑張るわ。もう、緊張感やばい。ちょっとねじれてますもんね、さすがに。年中しようじゃない。めちゃくちゃだった。はい、ということで、今回もね、また2人にどんなデッキ使うかと、あと意気込みをね、今見せてきました。聞いてきたんで、じゃあ、VTR、ドーン。さあ、やってまいりました。デュエ大将軍ですけども、今回、ラーメン仙人、秋のデュエ将軍。三代目。三代目デュエ将軍の、三代目デュエ将軍のラーメン仙人はどんなデッキを使うんでしょうか。今日はこれだ。ダーン、水間道具。おい、ガリュミーズ。ガリュミーズ。出ました。イエイ。出ましたね、また。またなんかちょっとジメジメした。いやいやいや、相手がジメジメしそうだからなるほどね。一瞬で流すもうなるほど。ザーッとザーッと。あ、確か水でね、水でね、熱いお湯でね。そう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 、流してあげましょう。熱いお湯、懐かしい。消毒しましょう。消毒しましょう。さあ、じゃあ神々王子、神々王子に一言お願いします。よし、神々王子。この間次世代ワールドホピーフェアでまたちっちゃい子に言われて、神々王子には負けないでくださいと覚悟しとけよこの野郎。いやちっちゃい子見ててね。さあ来ました、初代デュエ将軍、はい、神々王子でございます。初代です。初代です。どうも。いやー、来ちゃいましたよ。来ちゃいましたね。いやー、もう今日はね、もう自信ある。自信ある。ちょっとどんなデッキか教えてください。ね、やっぱね、大暴れしてやろうと。おう、最後だし、もう大将軍目指してやろうと。おう、超暴れたいって九州弁で言うと、あれ超暴れる。超暴れたか。暴れたか。ちょっと違った。バリ暴れたい。今日バリ暴れる場合、今日は。バリ暴れる場合。これをこれで破壊してもね、損しないクリーチャー破壊してバリ暴れる。大暴れしたい。なるほどね。バリ暴れてやると思う。オッケーオッケー。じゃあちょっとラーメン仙人に一言お願いしますわ。ラーメン仙人、今日は容赦なくバリ暴れる。振りが分かりにくい。はい、ということでね、まず一番聞きたいのは、あれ九州出身なんだっけ。九州出身じゃないけど。じゃないんだ。そういう気分だね。神々全国でちょっと恨み買いすぎじゃないかね。大丈夫かね。それはラーメンの熱動だろ。熱動多分言ってくれた子コメントしてね、私で俺だよ。ありがとう、ありがとう。小さい子だったけど。はい、早速じゃんけんして、じゃんけんして全国を決めてもらいましょうか。オッケー。よし、最初はグー、じゃんけんぽい。よし、いや結構気合入ったな。まずこっから。なるほど。赤田王子。このデッキ勢いだから。じゃあ、いきますよ。デアスタートー。お、でもすごいね。今回プロジェクトが2人とき入ってるね。選ばれる。かっこいい。ザキラのデッキ。懐かしいね、その前の。あの、選ばれたしかもらえなかった。ザキラと。かっこいい。これデッキ。デッキじゃないよ。一瞬デッキ。一瞬デッキだったね。デッキだったけど。わかりやすい。デッキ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 。はい。激びっくりでもないけど。やばいやばい、振らないこと言ったら好きなんだ。やばいよ、めちゃくちゃ早いけど。じゃあちょっと俺もちょっと負けずにメイプル超美人で一番あなた。そしてエンド、メイプル超美人、お互いに超美人。あのデッキかよ。あのデッキ結構やばいよ。やばい、やばい。あっちですね。合金の方で。ラーメン飛んでんな。バイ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 も飛んでる。これで飛ばないですからね。飛ばないんですよ。はい。うわ、さてこっから水間道具バンバン打って、うわ、順調じゃない、見て、順調じゃん。1枚加える。
これめっちゃ強くないですか？めっちゃ強い。見せなくていいですもん。めっちゃ強い。でさらにグランドゼロ下に入ってワンドロー。ワンドロー。すげえ。めっちゃ強い。めっちゃ強い。増えるし捨ててもあんま意味ないし。あのレッキなー。あのレッキなー。あのレッキなー。もう絶対ジオリー使わない。じゃあ3マナで。でも一応ヘモグラしとこう。ヘモグラ。ヘモグラ。一枚ね。選んで。自分で選んでいいです。じゃあメラボルカル捨てまーす。ありがとうございます。ありがとうございます。これは塩を食ってるってやつかな。ブレイクしよう。ブレイクしよう。はい、オッケーです。トリガーじゃなきゃオッケー。トリガーが寝てちゃうよね。まだ早くなっちゃうから。水窓がトリガーが見づらいっていうのがありますね。見づらいんだよ。バッタみたいな。水だけに。水だけに。水だけに。水に流しましょう。水流しうまいね。はい、ブパパブパパブパパ。それはトローキー。トローキー。え、内緒を決めたんだよ。マジで。ドンパドゥ。さあ一応このターン中にはまあいかないかなって感じね。いやあ次のターンがとにかくこれ手札がねまだあんの、まあ、2マナのね窓がたくさんあるからね。おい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 ゴンパドゥ。マジか。三連ゴンパ。三連ゴンパ。すごいな。ドンゴンパドゥ。また引く？ゴンパドゥ。問題もないですからね。超絶強い。ゴンパドゥゴンパドゥ持ってきてるから。いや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 。ゴンパドゥのゴンパドゥ。絆の連続。ターンエンド。いやこれだって次次絶対自分のやつ。ゴンパドゥゴンパドゥドロー。お？一本ゴンパドゥ。一本ゴンパドゥ。一本ゴンパドゥ。ゴンパドゥでもう。ゴンゴン。大変できないからって聞いてる次。次次次。髪がいけるじゃん。折り返ろうとしたの。いやいやいけるんちゃう？これはね。いけるんちゃう？いけない？いけない。一でやったらいいと思う。これは次開くので、はあ、いきます。6番タップ。おさあ行くぞ。これバリ暴れるの下の絶対無敵シールド、はい、さあこれを使って1体破壊します、はい、1体破壊することで、うん次のターンの始めまで自分は負けません、はい、おそちらは勝てません。次のターンの始めそう、はい、だからそっちがいくらクルサターンゲットも俺は負けない、です。そしてブレイク。うん、おなんかダメと、まあ、じゃあカージはい、カーシュに、はい、戻す。何戻す？そして吸い込んでもあるんだろう。お前、4枚揃ってしまった。おー。で、ターンエンド、ターンエンド。出た。ヘモグルが戻る。はい、なるほど。カメカミ王子、墓地からクリーチャー戻しがち。メラボル。好きなの、墓地からクリーチャー戻しがち。まあまあ、開いてもいいけど、勝てないけど、どうする？絶対無敵。開かん。開かん。絶対無敵とね。絶対無敵なんで。絶対無敵。次の自分とは無敵なんでね。2マナ。2マナ。あれ？あれ？2枚引いて、1枚捨てる。1枚捨てます。まあ確かにもうそろそろ下に入れなくてもね十分だということはあるので、うんうんうん、いやーただ入れるとドローから次なんだよな。開いちゃうとマジやばい。ザインされるとやばい。まあザインもしてるからね。ザイン朝かもしてる。もうザイン達成します。されちゃうそう。ザインは負けないから。負けないから絶対無敵。さらにタイム的むしろブレイクしてほしいな。メラボルガーでカンジクリ。はい。おー硬い硬い。終了。うわぁ絶対無敵な。消えました。消えました。増えてきて。さあどうぞ。ん、あーこれはきつすぎる。これはきつすぎる。チャージはチャージはなしでいいか。初代対3マナでモミジ3代目。初代対3代目。はい、置いて3コスで、まあ、とりあえずヘモグロ。はい、ちょっと1枚入れメラボルが。ありがとうございます。ありがとうございます。これはきついぞ。これはきつい。神々特有のデッキが。だってバリアまでもう一枚引けば。そう、バリアまでもう一枚引けば。もうなんかセットアップは済んでそう。さすがに持ってるよな。まだ引くか。まだ引くか。バリアまでで見せてくれ。バリアバレたい。ウキル。ウキル。シールド一枚よ。一枚見ます。はい、見せないで。どうする？おお、危ない。これはじゃあ危ないよ。どうする？ね。墓地に置いてもよ。墓地に置きます。墓地に置く？はい。ああ引いて1枚捨てる。メラボルガー。うわー、3メラボル来るぞ。虚無月のモン。虚無月のモン。虚無月のモン。虚無虚無虚無。水の窓を捉えた時に、いやー窓を捉えて開きます。はい、出てきます。そして6
さあ終了時月の門全員、はい、来るぞこれ、すげえなこれ、墓地にあったけど墓地かってメラボルが4枚ヘモグロさんのせいで進みましたここだけの話だ、はいはいはい、4体まで出せます、4体出す、墓地かって言うんだから4体まで、4体までドルスターが召喚できる、ドンギルギルメラメラ、じゃあメラボルガーで1体目、はい、オッケー、お互いにワイズブレイク、じゃあ先に先にこっちでいく、はい、これなんか取り替えさ、取り替えさ唱えることがない、うん、あーブパパブパパブパパまあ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 、メラボルガー2体目、まだ取り替え終わるぜ、こいブパパーチラッチラッ、おっ、ハードラックとスパイラー、はい、危ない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 、はい、まずハードラックで、ハードラックで8、なるようにってか、なるようにってか、スピーキしか殺せないじゃないか、これとりあえずメラボルガル、メラボルガルとリリー、まあ、どっちブロッカーなんだよね、結局な、うん、いるし、ブロックされない分、ギルギリやっとくか、一応、じゃあこれで、はい、はい、で、スパイナーの効果はこれですね、効果はまだどこ、はい、メラボルガルは先に、はい、はい、最後ドン、あ、俺が先だね、あ、そうそう、はい、ドン、お、これでも、この後追加タンクでしょ、これなんか、トリガーで無敵シールド貼れるもんないの、トリガーで無敵シールドね、貼れるもんある、貼れるもんはね、俺の想定ではないんだけど、お前ら、奇跡にかけよう、これって出すから、何か連携しろ、これもう止まっちゃう、いや選びます、選べます、はい、選びます、じゃあ出しときます、はい、で、どっち先、こっち先、ボン、はい、シールドブレイク、ないないない、で、クレックスのターン、クレックスのターン、これは、ね、忍びを匂わせるプレイみたいな、なんか何か、忍びを匂わせる、ほら、5枚あるぞ、忍び怖いぞ、ゲッキーもびっくりしてる、アタック怖いぞ、ゲッキーもびっくり、ほら、ゲッキーもびっくりしてるぞ、ゲッキーびっくりしてるぞ、ほら、怖えな、暗蔵、怖えな、暗蔵か、怖えな、4枚か、で、ギルギリンでダイレクトアタック、負けました、イエーイ、見事ラーメンの勝利、いやもう無敵シール一回貼っとくのがよかったよね、そう、ちょっと1回しか、いいよ、これつけたから俺は本当だ、一回貼らなきゃいけないから、バリ暴れたかったけどな、バリ暴れるな、至らず、バリ暴れたかったよ、やっぱ強いわ、ちょっとヒモグロが若干ね、トップでクラッシュヘッド引けてればね、ああ、なるほど、確かに、ちくしょう、ヒモグロのおかげでね、全部ぼっちに見てくれたんで、ヒモグロがちょっと噛み合わせましたな、ありがとうございます、見事このデュエ、大デュエ将軍を決めるトーナメント1回戦勝利はラーメン、ラーメン勝ったら僕も勝ちと一緒なんでね、そうなの、そう一緒なんだ、もうね、もうラーメン、じゃあ僕も一緒、僕も勝ったよ、僕は敗者です、敗者です、マジ俺も一緒だ、俺しか負けてる、次回は、はい、1回戦の次の試合やりますからね、今度はそう、バイクとノイルが出るよ、2台目から4台目から楽しみだ、じゃあということで、じゃあみんな来週も見てね、デュエオース、デュエオース、みんなチャンネル登録よろしくね、おすすめ動画はこちらになります。